なんで倒すの？津波だ。でもこれ、この日付、3月11日より前だ。記憶？今回もとても多いの。地震のあと予知夢を見たって言い出す人が。それも特殊なのは、それが震災を経験していない人たちにも広がってるってこと。自分の家が津波で流されたり、家族の誰かが死んだ人じゃないと悲しむ権利もないの？存在信じますか？いえ、信じません。そうですよね。いるわけないですよね。もしもいるなら、ものすごいサディストですよ。